皆さんこんにちは、ゼロです。さあ今日はニンマスをやっていきましょう。というわけで今日はね、家族合戦を実況していきたいと思います。いやー、家族合戦めっちゃ面白いよね。まあ普段なかなか会話できないメンバーともね、この時間1時間をね使ってみんなで交流し合えるっていうのはとてもいいイベントだと思います。はい、それで今回の対戦の相手はというと5割の家の方です。ありがとうございます。はい、暗黒結界 VS5 割の家ということで、はい、こちら対象戦からスタートしていきたいと思います。はい、こちらの画面は沼上通じさんですね。はい、こちらに対象、死んでる。まあ、ゆうさんと沼上通じさん2人対、相手は3名ということで、結構不利な状況での戦いなんですけど、さあこれは勝てるかどうかということで、沼上さんはね、こちら通じということでサバーカですね、サバーカを使用してのチャレンジとなっております。まあ、ゆうさんはねめちゃくちゃ強いんで、うちのまあ裏エースと言っても過言ではないぐらい強いんで、まあ、ゆうさんが頑張ってくれりゃどうにか勝てるんじゃねえかなっていう可能性もあるんですけど、まあ、なんせ3対2なんでね。わお、出た出た、ゆうさんのパワー強いわ。さあさあ行きましょう、沼さんダッシュダッシュダッシュめっちゃ暴れてるわ。痛い痛い痛い。さあ泥棒をガンガンやっつけていきましょう。完全に今リードしてるけど、この調子でいければ勝てるかな。よし、いいよ。なぜそこで使った。よし、さあここで一気に畳みかけれれば勝利いけるかな。さあいけ、わわわわ、相手今頃戦い始めたかな。オッケー、ナイス、勝利おめでとう。はい、続いてエース戦ですね。これ私ゼロのプレイとなります。さあ本気で行こうかしら。この時めっちゃ手冷たかったよな、真冬だからね。はい、コイン取ってく。痛い。とりあえずこれで思いっきりダッシュしてるんだけど、めちゃくちゃさ開いてんやな。多分ルートが違うんやろうな。ルートかチートかやな。こんなにさ開く？ひどいな。地面を這いつくばって走行しながらゴールと。はい。まあ、とりあえずこれ攻撃力アップやな。最高、これでどれぐらい差が開いてるかはっきりするからね。最高、オラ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 、いやもう相手終わってるわ、やばい。最高、いこう。あー結構開いてるな、この上でダッシュをちゃんとやらないとダメだよな。はい、泥棒、なぜここで使った。これ使って速度上がるやつもいれば、俺の場合これ攻撃やからな、あんま意味ないやったらミスったな。よし、もう相手ゴールしてるわ、やばい、早い。はい、二人目にゴールド。まあ当たり前か。さ、攻撃しようか。なにー、攻撃できず終わりました。ついえこれ5割の湯さん、いやこれね、5割の家の要はサブリーダーみたいな感じ。はい、じゃあこれが最終投了戦ね。はい、さあこれで沼上さんのメインキャラと、相手の族長が出てきたということで、ここで勝負はどうなるか。
いいんじゃない、いいんじゃない。めちゃくちゃ暴れてるけどねバタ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 してるわあ、でもほぼ到着。いけるいけるいける、いけるよいけるよ。さあ封印地獄ね、ここ使いどころ肝心かな。ここどうなるか。わあ、いや、ナイスナイスナイス、いいよいいよ。あ、相手後ろに回られたらきついなこれ。タッチの差で向こうの方が早いか。あー、頑張れ頑張れ頑張れ。いけいけいけ。お、なぜここで使った、お姉様。なぜそこでお姉様の力を必要としたかなんでよやばい。まあちょっと心境わかんないですけど、焦ってるなこれかなり。さあゴール、もうマジか。はい、さあいけるか。さあとりあえず封印を獲得して、あ、やべ、相手も1しかないやん。ついよ、まあ、さすが族長強いね。暗黒結界対5割の家さんとの戦いでした。ありがとうございました。はい、結果的にはね勝利、をした感じになるんですが、まあ、ギリギリというところですね。うん、まあ、前半戦に勝利をたくさん収めれたことでの勝利かなと思います。まあ、エース戦は全敗で、投了戦も負けたと、まあ、そこまで、その3つはダメだったけど、まあ、そこまでで全部勝利したんで、まあ、どうにか勝てたかなっていう感じですね。うん、危ない危ない。で、まあ、参加人数も8人9人かな、お互い同じぐらいの人数だったんで、まあ、とてもいい試合ができたかなっていう感じでしたね。うん、はい、というわけで、まあ、今回は、暗黒結界対5割の家さんとの戦いをお届けしました。まあ、さすがやっぱ族長って強えな。まあ、うちの族長はねめちゃくちゃ弱いんだけどねまあ俺ねはい、まあ、この家族合戦は一応1回参加権利を得ると土日2日間通してできますんで、まあ、また明日も頑張っていければいいかなと思います。それでは、また楽しんでいきましょう。また見てください。ゼロでした。バイバイ。